新潟県の有名駅といえば越後湯沢、長岡、新潟、などなど、燕三条もラーメンでちょっと有名かもですね。ところで、浦佐駅のこと、忘れてませんか？上越新幹線も止まる駅ですよ。忘れてませんか？本日は8月12日、正午頃に夏の上越国境を越えたノリで、浦佐駅を紹介します。まず、浦佐は上越線と上越新幹線が通っている、新潟県南部に位置する駅です。上越新幹線で言うと、越後湯沢と長岡の間に位置する駅です。浦佐到着、計画の都合上30分程度しかいることができませんが、楽しく探索します。昔はこのホームも115系なんかが行き来していたんですよね。今は上越線は E129 系に統一されましたが、それでもいい雰囲気だと思います。この区間の上越線はそこまで本数が多くないので、一本一本が貴重に感じます。基本1時間に1本ですが、時間によっては2時間来ないんです。そういうわけで、浦佐駅を在来線で訪れる際は、ちょっと注意した方がいいです。いやはや、本当に静かですね。これでも新幹線の停車駅なんですものね。2019年度の浦佐駅の乗車人員を見ても、1417人となっており、少なめです。どんな駅か気になるので、ちょっとあちこち見て回ってみますか。とにかく改札階に上がりましょう。はい。第一印象は静かだなぁという感じ。在来線には上越線の列車以外は来ないからか、とてもスッキリした構造です。在来線ホームにはエスカレーターもエレベーターもありません。利用客数もそこまで多くないので、つけられることはないかも。それらがないからって現地でわがまま言って、駅員さんを困らせちゃダメですよ。あと、トイレもないので注意が必要です。ここは新白川駅と似ているかもです。なお比較的にも何がないかがわかりやすくなってます。1番線からは上越線の長岡、新潟方面。2番線は残念ながら休止状態。3番線も同じく休止状態。4番線は越後湯沢、水上方面。2面4線の構造です。今や2面2線の使われ方ですが、新幹線改札口の発車表を覗き見します。在来線スペースにはないんですよ。とりあえず13時18分の越後湯沢行きに間に合うように探索します。新幹線の発車表も覗き、ここ浦佐駅には原則、時号しか来ません。谷川号は大体越後湯沢以南止まりだからです。時刻表が改札外にありました。本数は1時間に1本程度です。下り長岡方面は朝1本だけ新潟行きがあるんですね。石打ち始発らしいです。上りは、少し難解な中の付き方ですね。上越国際スキー場前やら運行日やらで本数に対してややこしいことになってます。上越新幹線の方は、これも大体1時間に1本ですね。M 時という表示が見られるのも残りわずかですか。上りは1日1本だけ越後湯沢行きがあるんですね。新潟始発、越後湯沢行き。越後新幹線では、そしてこれがざっくり駅構内。観光所やニューデイズなどがあります。なんとかして観光に注力しようとしているというのはわかります。はい。まずは八海山口からあれこれ見てみましょうか。ちなみに八海山は、越後三山の一つで、南魚沼市に位置する山です。お酒の産地としても有名です。東口に降り立ってみました。在来線ホームが近い側です。駅周辺には目立ったビルはなく、目に結構優しいです。この雰囲気は結構好きです。東口駅舎。作りはなんというかレトロな雰囲気が漂っています。こうして見ると、後ろにそびえ立っている、最大16両が止まれる新幹線のホームも、アンバランスなものに見えてきちゃいますね。周辺はこんな感じ。ちょっとしたお店と住宅がまばらに見える程度です。やはり、静かです。あ、銅像。こんな銅像が立つほど新潟県の発展に寄与した偉人というと、一人しかいませんよ。はい。田中角栄。先生像ですね。関越自動車道や上越新幹線の開業にも尽力した、元総理大臣ですね。新潟県出身としては初の内閣総理大臣でもありました。路から始まる事件については触れないでおきます。続いては西口。新幹線の線路側に近い方です。すぐ近くに山が見えますね。
その手前には静かな住宅地が、ちょっと降り立ってみましょうかね。この辺、なんだか雰囲気が越後湯沢っぽいですね。地域ごとになんとなく駅の特色って出ますよね。夜メロンとしては静岡駅と浜松駅の雰囲気がなんとなく似ている、とのこと。なんか、強烈に語ると漁師民から色々言われそうなに駅を語ってますね。外に出てみました。思ってた以上に山が近くに。立派な駅ですねー。新幹線駅らしい彩りがある点とか、あと、新幹線ホームがある面なだけあって、なんだか堂々としてますね。本数こそ多くはないですが、なんだかテンションが上がる外観してますよね。バスもあるんですね。どれどれ。まあ、本数はこんなもんでしょう。西口、東口に降り立ったので、次は新幹線ホームに移動してみましょうか。それはそうと、あと10分で乗る予定の電車が来るので、心底焦ってます。新幹線の入場券を購入しました。150円。たまたまいいタイミングで新幹線が来るようなので、見送ってみましょう。新幹線ホームにはエスカレーターがあるのですが、夜メロンは自称健康人間らしいので、階段を使うそうです。数ヶ月前に下り階段ですっ転んだ痛みなんか、すっかり忘れたみたいですね。ちょうど来てました。今回は E4K MAX でも E7 系でもない、E2K の時号を見送ります。見ての通り1時間におよそ1本なので、大事にしていきたいです。で、本数が少なめな理由は、新潟県内の新幹線駅乗車人員を見ればわかります。新潟と長岡が多く、越後湯沢や燕三条もなかなかの需要がある中で、浦佐だけが3桁と、あまり多くはない状況となってます。需要を考えたらなるほど、という感じでしょうか。一応、2020年度の乗車人員も載せておきます。E2系、時319号がイタリアンの聖地、長岡に向けて発車していきました。新幹線が去った後は非常に静かになりました。ひっきりなしに次の電車の案内を行う都市部の駅とは、まるで雰囲気が違います。人っ子一人いない。というと嘘になりますが、ゆったりムードなのは確か。そういやゆったりしている場合じゃないんですよ。あと6分で電車が来ちゃう。はいはい健康健康。結局エスカレーター1回も使わずに終わりましたね。浦佐で降りた方も、多少はいた雰囲気でした。あまり需要はないとはいえ、地元住民の足になっているのは確かですね。政治駅だのなんだの言われているのはかわいそうですが、ですがあの田中角栄先生像を見たら、やめておきます。あ、厳備新幹線。ここに座席が展示されてるんですね。改札内に5分もいなかった気がしますが、そろそろ出ます。と押すの下手くそですか。そろそろホームに向かいましょうか。4番線13時18分発、越後湯沢行きになんとか間に合いそうですね。しかしこの時計、どこかノスタルジックですねー。これ逃すと次が1時間と20分ほど空くので、どうにかして間に合いたかったのです。2両という単編成できましたね。ワンマンカーです。東洋 IGBT を奏でて6日町、石打ち、越後湯沢方面へ向かいます。ドアチャイム、早々にして209経過してませんか？この編成が心配です。街だけに間違えちゃいます。恥ずかしいのでそろそろこの動画は終わります。はい、ご視聴ありがとうございました。もしよかったら浦佐駅を訪れてみてくださいね。